ました。続いての企業様ですが、もしかしたらミシェルさんもちょっと見間違えられることがあるかもしれません。外国人の観光客の方、どんどん増えてきてますよね。よく道聞かれたりしますけどね。それは華麗に返せるんですか。全くですね。左行って右へまっすぐ。アバウトですね。いや、親切だと思います。実は観光客の方以外にもビジネスマンも、もちろん増えているわけなんですよね。そう、お仕事をされる方が、ということで今回は外国人ビジネスマン向けの物件を手掛けていらっしゃるこんな企業様です。現在日本に多く訪れている外国人旅行者、その数はおよそ2869万人に上り、今なお増加し続けている。さらに厚生労働省の発表によると、外国人労働者の数も127万人を超えるなど、過去最多の数値を更新し続けている。そんなグローバル化する現代で、外国人向けの住宅サービスを展開し、より良い暮らしを提供する企業がここにある。株式会社レジデンス東京、代表取締役 CEO 野坂浩二、取締役 CFO 前田義成。全国最多の外国人労働者を抱える東京を拠点に、総合的な暮らしのサポートを行うレジデンス東京では、日本で働く外国人にとって生活の大きな味方であり続けている。今回は未来の東京を作る野坂浩二、前田義成をスタジオに招き、詳しく話を聞いた。レジデンス東京様の業務内容を教えてください。はい、で具体的にはですね、外国人向けの、住宅サービスを、メインに展開しておりまして、家具付きのマンスリーマンションを運営しております。で今創業3年目なんですが、施設としては130施設、部屋数としては500部屋の運営をしておりまして、直近の12ヶ月で見ると90% 以上の稼働率を維持しております。あ、そうですか。はい、当然インバウンドの旅行客というのも増えているんですけれども、我々がターゲットとしているのは、実は外国人のビジネスマン、就労者の方なんですね。で就労者の方も実はその今日本国内で、特にそのエンジニアですとか、そういう、ニーズのある業種に関しては非常に数が増えておりまして、そうしたビジネスマンを対象に、高速 Wi-Fi が設置されていたりですとか、デスクがちゃんとあって そこで仕事ができるですとか、そういう、お部屋を、提供しております。日本へ訪れる外国人の増加から、新たなマーケットとしても注目を集めるインバウンド市場、拡大を続けるこのマーケットが今後日本の社会やビジネスにどのような影響を与えるのか、さらに詳しく話を聞いた。今野坂さんからご覧になって、インバウンド市場っていうのはどう変化をしてますか。そうですね、旅行客としてのインバウンドっていうのは当然あるんですけれども、それ以上にその人がグローバルでこう移動がどんどん自由になっていく、日本だけのインバウンドではなくてグローバルで働く人が増えているという時代が増えてくると思ってるんですね。今世界でも2億人以上の方が自分の祖国ではない国外で働くという生活を先行されておりますので、そういったところでシェアリングエコノミーのアイデアですとか、そうしたものを生かして日本も世界のそういった潮流に乗ってより国際的になってくるというところが我々考えるインバウンドのあり方だと思っております。需要の増えている外国人賃貸物件だが、実際の利用状況はどのようなものなのか話を聞いてみた。外国の方が日本に住むっていうのは今ハードルは低くなってきてるんですか。ビザの面ではおそらく低くなっていると思うんですけれども、実際に住居を借りるということになるとまだまだハードルは高いと思います。一般賃貸ですと、まずその保証人をつけてくれですとか、保証会社をつけてくれという問題もありますし、また引き落としの銀行口座が国内にないと借りられないですとか、業者さんに払う仲介手数料ですとか、そうした高額の初期コストもかかりますと。またその住んだ上で今度水道ガス、電気、
またインターネットの契約をご自身でされるということになった時に、これがまたすごくハードルが高いんですよね。で我々もそうしたものすべてセットアップした上でお貸しすると、しかも初期コストもそれほどいただけませんという形で行っておりますので、まあそうしたまあ今のその困難さを少しでもまあ解消できればいいなというふうに思っております。一方でじゃあ物件のオーナーさんからすると、外国人の方は今どのように見えてるんですか？そうですね、まだその外国人の、まあ、居住者を増やすと、まあ、トラブルが起こるんじゃないかという、まあ、懸念をされて、まあ、その二の足を踏まれているオーナーの方の方が、まあ、多いと思います。でも弊社は、まあ、あの東京で本当東京の中心地に食住近接の施設を運用しておりまして、で、まあ、家賃もそれなりの価格なんですけれども、まあ、ミドルクラス以上の方をまあ対象にしているんですよね。でそうすると、まあ、あのみなりも当然小切れですし、あのそうしたトラブルというのは、まあ、弊社の方ではあまりないというふうに考えております。そしてレジデンス東京では、利用者の需要に合わせ他社にはない細やかなサービスも行っている。外国人向けビジネスならではの工夫について話を聞いた。まあ、外国人の方ですと LCC で、まあ、早朝深夜に空港に着かれる方が多いんですけれども、そうした方が空港から直接、まあ、借りる部屋に行ってそこですぐに入れるというようなサービスを心がけていまして、今あの天気のそういう暗証番号の鍵を全てつけておりまして、その鍵を入力すると、まあ、部屋に入れるというようにしております。まあ、一方でそうなると、まあ、今度セキュリティの問題もありますので、まあ、防犯カメラに関しては一般の賃貸マンションよりもたくさんの防犯カメラを作動させて、そしてセキュリティの方にも気をつけているということがございます。介護部の方が特別な要望とかってありますか？意外とその、まあ、特別な要望がないというか、まあ、遠慮してあまりこう特別な要望をできないっていう方が多いような気がしますね。なるほどね。まあ、弊社 のお客様ほとんどが法人契約になっていますので、うん、その法人の、まあ、社員の方ということで、うん、あまりまあ特別な要求はまあされないのかもしれないんですけれども、うん、弊社で以前ですね、使っていたものを入れ替えたというケース、うん、お客様からの要望で入れ替えたというケースでいうとベッドなんですね。でベッドのサイズが今まで日本人サイズの、はい、まあ、シングルベッドを置いていたものを、これを全ての部屋で外国人も使えるような長さ2メートルの140センチの、まあ、120センチですね、セミダブルベッドを入れるようにしまして、そこのところはその外国人の体格差がやっぱりありますので、それに対応した形にはしております。さらにレジデンス東京では働くスタッフたちにもある強みが存在していた。今サービスのことをお伺いしましたけれども、うん、レジデンス東京様の社内にちょっと目を向けまして、どんなスタッフの方が多いんですか？そうですね、やはりその、まあ、外国人の方を多く受け入れるということで、うん、バイリンガルのスタッフがやっぱり中心に採用して社内にいる形になりますね。あとその、まあ、バイリンガルといいましても、やはり海外で その実際に住んでいた経験があって、まあ、海外で困ったと、まあ、住むところがちょっとこういろいろと困った経験があるような社員が我々の会社に入って、まあ、日本で逆にそういう外国人の方 の力になりたいと、まあ、そういう気持ちで、まあ、入っていただいている社員が多いです。すごく離職率が低いと伺ったんですけども。そうですね、まあ、創業して3年経つんですけれども、うん、まあ、外国人の方でちょっとカルチャーが合わずに1人退職した方いらっしゃるんですけれども、うん、それを抜かすと離職した方が1人もいないと。へー。ということで、まあ、社員がどんどん増え続けているという形でございます。どうやってこのサービスに行き着いたんですか？そうですね、私自身も長く、まあ、海外で仕事をしておりまして、うん、まあ、ニューヨークだとかシンガポールっていうような、まあ、人の移動がすごく激しい街っていうのは、そういう家具付きの賃貸マンションというのがむしろ一般的で、家具なしの賃貸マンションの方が少ないぐらいなんですけれども、東京というのはほとんどがまあ家具がなしで自分で家具を買って住まないといけないというところが、まあ非常にハードルが高いなというふうに思っていまして、それをまあ今 その人のグローバル化ですとかシェアリングエコノミーの流れの中で、まあそういったニーズの受け皿になっていくことを心がけております。で、まあ、その中でその外国人向けに賃貸サービスというとフロントサービス付きの高級マンションというのもあるんですけれども、そうしたフロントサービスがやっていることを IT 化によって置き換えられないかということを一つテーマとして取り組んでおりまして、例えばそのタクシーの手配というのがそういったフロントマンの一つの役目なんですけれども、そうしたものは例えば
日本交通さんのアプリだとか Uber のアプリだとか、うん、そうしたものでまあ解決できないかですとか、まあ、あの鍵については先ほどお話した通り、まあ、セルフチェックインのシステムをまあ入れておりますと、うん、でクリーニングに関してはそういう宅配クリーニングのサービスをネットで手配したりですとか、サービスのまあ質を上げながら、まあ、それを低価格でまあ提供するということをまあ心がけております。どうですかお客様の声。そうですね、まあ、概ね満足していただいていると思うんですけれども、まあ、外国人が選ぶ不動産会社のランキングというのがありまして、はい、それで、まあ、月次なんですけれども何回かあの全国1位を賃貸部門で、はい、受賞いたしまして、まあ、このアンケートがですね外国人が自分で満足したというのとあと人に勧めたい会社という項目がありまして、はい、そうしたところで、まあ、1位を取れたというのが、まあ、すごく会社もそうですけれども社員としても自信になっております。今後のこともいろいろ見据えていらっしゃるんだろうなと思うんですが、新たな展望も教えてください。はい、現在日本には130万人の外国人の就労者がいまして、これが今年率 20% で増えております。まあ、我々の部屋はまだ500室と、まあ、その需要からすればまだまだ少ないと思っているんですけれども、まあ、サービスの質を磨きながら、まあ、どれだけ多くの方に利用してもらえるかというところが、まあ、今後の、まあ、目指す方向性になっています。でゆくゆくはまあ東京だけでなく、まあ、大阪ですとか福岡ですとか、そうした都市にも展開できればと思っております。グローバル化する現代社会で時代に合った暮らしを生み出す野坂浩二、そんな男が胸に刻んだ格言とは。ウィンウィンでファンファンという言葉をちょっと自分では好きで、あの会社のホームページなんかにも使ってるんですけれども、まあ、そのビジネス上でお互いまあ、得をしましょうというか、お互い成功しましょうっていう、まあ、ウィンウィンっていうのは、まあ、当たり前の発想としてあると思うんですけれども、それに加えて、まあ、ワクワクするようなそういう共感も一緒に持ちたいと、まあ、それをまあファンファンという言葉で、はい、まあ、造語なんですけれども、うん、ではまあウィンウィンでファンファンというような形で、まあ、ビジネスを展開できればというふうに思っております。ありがとうございます。素敵な話ありがとうございました。今回はどうもありがとうございました。ありがとうございました。